すごいね。すごい出た。ねえ、ほら、木が燃えちゃってるよ、こっち側。うん、別にいいよ。ね、すごいね。もっとつかない。え、十分じゃないの？十分でこんな大きいんだよ。確かにもうちょっと。じゃあこれを少し入れちゃって。すごいね。パパってすごい頭いい。日本一。頭よくはね。パパ頭いい。こんな考えなんて。日本一。おれおれおれ。おれ誰よりもすごい頭いい。すごいね、炎。すごい考えてる。すごい燃えてるぞ。パパ頭がいい。でもなんで上だけが燃えてんだ。おら下もよく見てね。どこで見ればいいのかよ。ここで見ていい？すごいすごい。日本一。ここね、へこんでるじゃない。なんでだと思う？ What? What? Japanese people. 知らん。これをこうやってそうお湯沸かしたりとか火の逃げ場がないと火が消えちゃうからわざとこうやって置いてどうやってパパ頭がいい日まあこれ本一。実験だけどね。実験おおすごいすごい炎。おーすごいものがすごいすごいね。これがいい。巨大な白鳥。ここだけでやっていいや。熱っ。おお。このパンって持ってる。出た。パンパンなってる。これはすごいぞいよ。これをちょっと入れてあげて。もっとレベルを見えないんで。そろそろさ、これぶち上げたら。こういう木の枝とかだったら入るよ。僕も入れたい。ちょっといい？おおびっくりした。びっくりした。いや熱くはないよ。ただびっくりしただけだ。お、ついたついた。急についたよ。そうだね。葉っぱ入れたらつくね。紙を入れたらどうなる？じゃあこれを入れよう。ダメ。上だ。これだ。
いや入れてもいいけど。入れてみる？すごいな。いいよ。あー、入らなかった。これで取ればいいんだ。ただ砂みたいにできてる。あ、これ入れればいいんだ。ねえ、痛い。あー、ね入った。あれ切ってない？ねえ。違うよ。はいはいはい。あー、熱い。おー。いいなんで？紙だからだよ。燃える燃える。やりすぎ中。こうやると燃えてくるの。燃えてくるな。ほらね、燃えてきた。ほらね、燃えてきた。ほら、お、どんどん燃えてどんどんきた。燃えてきた。変な虫がいる。おー、すごい燃えてきた。おー、うるさいな。見て、このうるさい夏。見て。うるさいな。だから早く。すごく燃えてあー。よいしょ。入った。これでオッケー。まだまだ噛みたいよ。紙最高。紙食べる？食べねえよ、食べれるよ。崩れた。ここまで来る前は炎が結構ずーっとも出てたの。おお、すごい。綺麗だね。うん、なんかね、そう思った。もうほとんどロケットストーブのやつに果たしてないけど。
結構すでに今が隙間がありすぎて。お湯沸かすもうですね。なんでなんかのコーヒーでもコーヒーとか難しいかな。危険なレベルだよね。やってみる？本当にお湯ちょっととか。あそこにもう鍋ごといつ落ちても水少なめね。水少なめ。うん。いいよね。おお、怖い。けど炎が出ないとな。そうなんだけどさ。今度下に置くしかない。下からね。熱くて。そう、これがあるかな。まあこれで崩れたら終わりっていうことで。湧くのかな。ここから。水がまたね、この寒さで冷えちゃって。そうだね。なんかこっちばっかやけど、外側が燃え始めて。崩れ落ちそうな。それもいいんだけど面白くて。実はもう沸いてたり、まだ沸いてない。そんな早くはないだろうな。熱くない？まだまだ変われるってことはまだだろうね。ぐらつく。いけるんじゃないかな、崩れる前に。ね。どう？ほらなんかまあまあいいっちゃいいけど、いいよいいよ。最後のボッてきて終わりにしようよ。来ないね、ボッて。象がもうあれ、葉っぱじゃなかなか来ないいや、そんなことないよ。そう？来ないね。象がちょっと。あ、来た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 。来ないって言ったし。よし、これで。崩れないでくれって見ようとしてたけどね。じゃあ入れようか。熱いかな。蓋がちゃんと閉まってない。熱い。まあまあ。ここは大丈夫だな。あ、崩れる。もう。ほら。次何分かになってるよ。はい。あ、もうこれ完全に無理だな。置けないな。オッケー。
何いいのかはいあれなんかこっちの方が多いねいや別にいいんだけどそれはお湯っていうかここれに青森入れうたいや入れないけどねこれはもう終わりだよね。まあいいわああ怖っ。最後のおー